このバケツの中に何かいる。皆さんはお分かりだろうか。というわけで、こんばんは、河原南雄でございます。夜なのでとりあえずこんばんはでございます。先日ですね、家に帰ってきますと、プラケースで南沼エビを飼育してるんですけども、そのプラケースの南沼エビがのた打ち回っておりましてですね、で慌てて緊急避難したんです。おそらく何か薬剤、消臭剤ですとか殺虫剤ですとか制汗剤ですとか、そういった薬物が入ったのかなと、もうあからさまにピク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 と苦しんでおったわけです、ね、で、まあ、緊急避難させまして、で、まあ、バケツにですね、他の水槽の飼育水を取って避難させて、で、まあ、水槽を、うん、それも他の水槽の飼育水ですとか低床を使って立ち上げ直しまして、で、避難させたエビをそちらに戻してたんですけども、戻してるとですね、抱卵個体が混じってまして、まあ、何匹かは実は死んじゃったんですけども、そのうち1匹だけ残ってた抱卵個体がどうやらそのバケツの中でハッチアウトしたみたいなんですね。で、あ、ハッチアウトしてるなと思って、そのチエビたちはそのままバケツにほっといたんです。で、まあちょろっとだけ生きてるのかなと思ったらですね、ふとバケツを見てみますと、たくさんのチエビが泳いでおりまして、そのチエビたちを数えてみようと、いうことになりました。さて、そのチエビたち何匹いたのでしょうか。そして私はどんな方法で数えたのでしょうか。ご覧ください。こちら見えますかね。ちょっと水が濁ってて見えにくいんですけども、チエビがね、うじゃうじゃと泳いでるわけです。で、このチエビたちをですね、数えるためにとりあえず何をしようかと思ったんですけども、このまま肉眼で数えるのは不可能に近いことですので、まずは写真に撮ってみようと、思い立ちまして、シャッターを切ることにいたしました。というわけで写真を撮ったんですけど、これがなかなか難しい。明るくして見やすくすると光源が映り込んで反射して数えれなくなるとかね、かといって暗くすると見にくいとかいう、なかなかええ塩梅が見つからへんわけですわ。しかもこれ穴カリスが邪魔で、そもそも数えるのが無理という構図でございました。ということで、ギリギリのところをせめぎ合いまして、この写真でチエビたちを数えていこうということになりました。アナカリスも取り除きました。フォトショップを立ち上げまして、先ほどの写真を読み込んでまいります。フォトショップでとは思ったもののですね、まだこの時点でどうやってやろうかなって考えながらやってまして、結局選んだ方法はもうシンプルにレイヤーを1枚敷いて、もう上からエビをなぞっていこうという作戦でございます。見やすい色を選択しまして、エビさんをブラシツールでなぞってまいります。1 2 3 4と、こうやって原始的に数えながらチェックを打っていくという方法です。やっと50匹数えました。あんまり大きい数数えたら間違えそうなので、この辺で色を変えて気持ち新たに数えていく作戦です。90 91と、これで全部打ち終わったはずなんですけども、漏れがないか一応チェックしてまいります。一
応見える範囲はチェックしたんですけども、ひょっとしたらこれまた漏らしてて100匹ぐらいいるのかなという予感もいたします。ひとまずですね、91匹大きくなーれと。いかがでしたでしょうか。エビを数えるにはフォトショップを使え。うちのエビは91匹でございました。91匹のうちエビ、みんなが大きくなって元気に育つように頑張って育ててまいりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録、他の動画も見てやってください。高評価なんかも嬉しいです。コメント嬉しいです。さようなら。